かけめなです。今日は台風の影響でちょっと暗いんですけれども、ご了承のほどお願いいたします。今日はセブンイレブンさんの新商品クロワッサンの動画をご一緒にご覧いただきたいと思います。セブンイレブンバター香るクロワッサン、蜂蜜使用、1歳未満の乳幼児には食べさせないようご注意ください。喉に詰まるんでしょうかですよね。それではしました。原材料名まずご一緒にご覧いただきたいと思います。小麦粉、マーガリン、植物油、発酵バター、その他あとは牛乳と砂糖、卵、パン酵母、発酵酒って読むんでしょうか、脱脂粉乳、蜂蜜、食塩、なんとかエキス、粉末なんとかすみません、香料ビタミン C ということです。カロリーの方はこっちの方ですかね、1袋あたり215キロカロリーということです。はい、こちらがセブンイレブンさんの新商品クロワッサンの中身です。あ、柔らかい、すごい。こんな感じですね。中は何もないんですけれども、クロワッサン独特の甘みとかその辺がよく出ているんではないでしょうか。すごいふわふわです。それではセブンイレブンさんの新商品、クロワッサンの方ですね、お味の方をチェックしてみたいと思います。うん、美味しいです。あのクロワッサン独特のあのバターベースの、そうですね、ちょっと焦げたような感じの、味がします。で、少し甘いですね。蜂蜜使ってるからだと思うんですけれども、結構甘めのテイストになってます。あとふわふわ感がちょっとすごいですね。美味しいです、とっても。ちょっともう一回チェックします。こっちの方ちょっと食べてみます。うん、とても美味しいです。ベースのバターの味に甘み、それからそうですね、ちょっと焦げた感じの風味がすごくクロワッサンらしさを出してると思うんですけれども、あとふわふわ感がすごく出ていてすごく食べやすいです。あとそうですね、これとコーヒーか紅茶があればすごく美味しくいただけると思います。セブンイレブンさんのクロワッサンですね、すいません、新商品ということです。それでは簡単なんですが失礼させていただきたいと思います。